ちょ、はい、対戦お願いします。ちょ、待って。やばい。1900結構後半まで来たんですけど、実は。なんとヘラクレスドラントとありました。お相手の方は、1800後半ぐらいなんですけど。マジか、こんな上でヘラクレスドラン頂上決戦できると思ってなかった。ちょ、急遽録画してた。今、現在夜の、11時20分。ちょっと夜なんで、あんまりこう声を張り上げないように、やっていきたいと思います。よろしくお願いします。そうですね。そうですね。いきなり飛び出てごめーんって感じですね。ね。もう時間ねえわ。ヘラクレセ。ラス1、どれかな?足入れ。対戦お願いします。マジか。いや、ずーっと潜ってたんですよ、今日。あ、日曜日ね。日曜日の夜潜ってて。めちゃめちゃ、高いレートってか、第7世代の自己ベ、更新しました。いや、なんか潜ってたらいけるかなって思ってたんですけど、まさかいけるとは思ってなかったみたいな。いやー、どうしようかな。いや、もう飛行 Z でしょ、こんなの。もう誰がどう見たって飛行 Z なんですけど、誰がどう見たって飛行 Z だし、誰がどう見ても龍舞持ってるし、まあ、ヘラクレスドラン使いなんですよ、この人は。ね?ヘラクレスドラン使いで、初手、ヘラクレスドランにギャラ、そうだ、1970でしょ。ギャラ投げてくるんですよ。もうヘラクレスドラン俺知り尽くしてるけど何かみたいな、そんな顔してるじゃないですか。挑発か飛行 Z かどっちかが、確率低いかって言われたら、これ飛行 Z の方が確率低いんで、まあ、6ブラなんですよ。はい。いや、これね、どっちにしろなんですよ。わかんないんで。わからないんで、ギャラがどういうギャラか。ええ。あ、察し。察し。これ絶対こいつ挑発持ってますよ。間違いなく。絶対挑発持ってますよ。なんか、あれですね。モッティを倒すために、いるギャラドスじゃないですか、これは。そんな人いるのか。いるのか。まあまあまあ、もうここは、もうこうなっちゃった以上は、手順を追うしかないんで、追いますね。地震、はい。滝登り飛び跳ねる地震、挑発。嫁の嫁子ちゃん。あ、耐久ちょっと振ってないですね。そうっすか。そしたら、まあでも、こうかな。あ、まあクレセか。クレセはあるかなって感じですね。ただまあクレセはちょっとこっちもきついし、まあ、どうでしょうね。まあとりあえず一回ムーンフォア打たざるを得ないかな。いや、こっちきついっすね、もう。レイビーしかないやつか。そうか。俺のクレスと一緒か。俺のクレス、今一瞬、ん?って思ったけど。そうですよね。石下がる。これどうしますかね。ちょっとこう、微妙に、わかんないですね。まあ、持ってますよね。どうしようかなって。なんかどっかしらで打てるタイミングないかなとは思ってるんですけど。アシレーヌ投げる、じゃあアシレーヌじゃない、クレセリア投げる対面でもないし。まあヘラクレセドランのクレセなんで。まあこれでいいんじゃないかなって気はしますけどね。どうしますかね、お相手ね。これエビなの、いや、急所でしょ、これ。急所だわ。それは急所だわ。それは急所ですわな。3割ですからね。まあ、月ピカですよね。2回目ですね。これあれだな。これ何がきついかっていうとね。これね、あれなんですよ。アシレーヌでクレセ突破しちゃうと、ギャラがまた飛んできて地震打ちに来るんですよ。で、そこに対して飛んでくる挑発に対して、こっちが、何もできないんですね。だから、クレセリアのタイミングでトリックルーム打って、で、バックして、アシレーヌで倒して、で、その流れでギャラも倒すみたいなことしないと、多分相当きついんですね。
で、それがどうしたらできるのかっていうところがあるんですよ。月ピカ、はい。なんで、それなりの月ピカのタイミングで行くしかないのかなって気はしますね。ただ先に多分ムンフォが切れちゃうんで、ある程度 C を下げるような動きをずっとしつつですね。こうやってレイビー打てる。はい。レイビー3。はい。まあ、レイビー、あれですね。なんか10回ぐらい打ってたらどっかしらで凍りそうですけどね。まあ、もう凍るのは、さすがに考慮してたら、考慮できる話じゃないんで、まあ、行きますけど。月ピカ4。まあ、月ピカが先に枯れてくれると、こっちとしても多分有利対面作れるチャンスは生まれそうかなぐらいな感じでやってますけどね。はい。レビー急所だろ、またちょっと、いやー、ちょっとそれはずるくないかな、君それはずるだよ。いや、ずるだよ。いや、氷は許すけど、急所は許さねえよ、俺。氷は許すけど、急所は許さねえよ。氷はこんだけ打たれてたら、まあ、一回ぐらい凍るかなっていうのはわかるけどさ。いや、急所この二回打って、四分の二で急所って、お前、運良すぎだろ、さすがに。お前ってのはあれ、クレセリアに言ってますよ。僕、クレセリア使いなんで。運良すぎでしょ、それは。あ、溶けた。いや、まあ。月ピカ5ですよね、今ね。だってさ、俺がさ、ムンフォで、C ダウン引く確率と相手急所引く確率、同じか若干向こうの方、こっちの方が試行回数多いですからね。もうちょっと言うと。それはおかしいでしょって話なんですけど。何なんですかみたいな、うん。それはそうなるわな、みたいな。うん、やっと3回目引きましたね。で、あ、そこみかまいマジ。あ、そこみかまいマジ。PP 増やしてないな。さては。ヘラクレスドラン使いなのに、スキプラの PP 増やしてないな。PP 警察が現れるぞ。PP 警察だぞ、これ。いや、もう負けたわ。挑発あるよ。絶対挑発あるから。絶対挑発あるから見ててみ、マジで。絶対挑発あるから。俺あれだわ。これで、挑発持ってたら、レート2000に乗ったってことでいいですか？これで。絶対モッティ、ヘラクレセドラン使いの、ヘラクレセドランをカモるためのギャラだと思うんで、これ。絶対そうだと思うんで。それ以外ないと思うんで、はい。見ててみ自信、はい。行きますよ。僕、レイビー打ちますよ、ここ。これ、レイビー打ちますから、ね、もちろん。圧倒的レイビーのターンですかね、ここね、はい。嘘ー、マジかよー。ちょっとそれは聞いてないで、クレメンス。でもまあ、どっちにしろあれですね。竜舞、二竜舞耐えないんで、結局。こっちとしては、あ、これしくりましたね。ちょっとトリル張るの早かったっすね、多分。で、ぴょんぴょんして、いや、ぴょんぴょんはしない。しない。竜舞、いやー、まあ、どっかしらでって感じですよね、これ。いや、これ負けたな。竜舞、トリル早かったですね、圧倒的に。ここトリル戻すわ。竜舞でしょ。トリルの多分切れ目に飛び跳ねる使ってくるギャラだと思うんで、一回ここトリル戻します。はい。で、もう多分勝ち筋がないんで、本当に。で、ここでもう一回トリルを張ります。滝、はい。ひるんだら負け。はい。よし。で、ここぴょんぴょんで、いや、ここだから、飛び跳ねられちゃうと負け。その筋が、いや、ここ、タクですね。飛び跳ねるタクですね。飛び跳ねるを、
飛び跳ねる押す択を分かってる、そう、まあ分かってると思うんですけどね、全然ね。ヘラクレスドラン使いなんで、見構えがないことなんてないんで、ヘラクレスドランのクレスで。いや、ほぼ。ない人もいますけどね。で、それを読むべきか、読んだら、読んで、一回月ピカってからぴょんぴょんか。ピカって、ピカってぴょんぴょんして、下から殴る。一旦は猶予ある。裏はヘラ。多分。はい。飛び跳ねる。ここは、君は飛び跳ねる。飛び跳ねたら飛び跳ねる。君は、ヘラクレセドラン使いだからな。おうよ。おうよ、飛び跳ねるだろうな。思ってたぜ、俺は。だろうと思っていたぜ。さあ。さあ。さあ。もう、完全に裏ヘラだと思い込んでるんですけど、これヘラじゃなかったっていうオチ、大丈夫ですか？まあでも、どっちにしろもうムンフォー打つしかないんで、ムンフォー打ちますけど、てか、ギャラに対して多分、ムンフォーの方が取りますしね。ですね。もうムンフォー打つしかないんで、ムンフォー打ちますね。はい。はい。オッケー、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 オッケー。さあ、ラストなんだ！ラストなんだ！なんだ！できればドラン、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 ドラン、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 ドラン。ヘラクロ！ヘラクロ！いやー、キモい！キモい！キモいのが来た！ちょっと計算しますね。計算しなくていい。どっちにしろ。落ちるかどうかの計算。落ちるかどうかの計算。はい、100、191.5、101.5 の190。ちょっと待って、手めっちゃ震えてる。190の1.5倍と、195の 1.5 倍なんで、そうですよね。あ、ち、え、そうですよね。90×2。じゃ、95×2 は190。で、こわだずみは、これ。で、そこに、タイプ1が乗っかるから、こっちの方が入るよね。入るよね。ヘラは、最地じゃないかったら、なかったら、あれなんで、あれ、です。はい。です。です。俺からです。はい。さあ、落ちるわチェイアーショーパープロチャッパープロチャッパースクサップス夜の11時40分なんですけど。シャー対戦ありがとうございましたさあさあ皆さん、時刻は、1月21日11時43分、あ、48分、もう時計すら読めてません、今、モッティ。来ました。いきます。2000チャレンジ、1997。来るとは思っていなかった。あ、この人俺当たった、夕方。対戦お願いします。いや、覚えてる。覚えてる。誰だろう、浅川奈々って思ったやつ。マジか。なんかね、いや、わかんない。別の人かもしれないけど、やばい Z 持ってた気がするんですよね。なんかでもパーティー違う気がする。ジャローダいなかった気がする。どうしよう。あ、これきついな。きつい。また言ってますねっていう。ヘラクレスドラン？ヘラクレスドラン？モロバきます？あ、ミミキュー来ると思います？どう思います？どう思います？どう思います？これ。これで、ランド突破できますかね？なんかサイクル負けしそうですね。わかんないですね。いや、普通に負けそうですね、これね。
まあでもさ、2戦チャレだし、ヘラクレスドランでいいんじゃない？別に負けたら負けたでしょ、みたいな。安直？まあ行きましょうよ。ドーンと行こうや。対戦お願いします。まさか2戦チャレ取れると思ってなかったですからね。僕本人が一番驚いてますね。まさかまさかですよ。さあ、まあ、悔いが残らないようなことだけはしましょう。神のご加護に、ヘラ。はい、どうも、こんにちは、ヘラです。テテーフ、マスターボールテテーフ、マスターボールテテーフは、メザファイヤーがある。という伝説がある。ここの対面、意外とテテフ、最近ね、打ってこないんですよ。意外と。あからさますぎて。だからっつってヘラ死んだらもう死ぬんで無理なんで。投げますけどドラン。最後気配。メガネですね。メガネなので、どうしよっかなーって感じですよね。まあ、メガネで引かれて困る相手といえば、って感じですけどね。まあ、ランドロスとかに引くんだろうか。ガモスとかに引かれちゃうとちょっと辛いですね。まあ、これを打たざるを得ないですね、ただ。逆に言うと。最近ね、これはあれですかね。振ってますかね、ちょっと、耐久を。ちょっとわからないですけど。ただ、割と入っちゃってるんで、なんともですね。割と結構えげつない手で振でしたね。これ。これどうします？これどうします？ 2 センチあれ割とあっさり終わっちゃいそう感が半端ないんですけど、これ。どうしますかね。一回これ受けて、取りるって、取りるってレイビル？レイビって取りる？取りるってレイビルは。多分もう向こうは勝ち筋見えてると思うんで。ジャロ、はい。ジャロ。ミミッキューか、ゲンガーっすかね。まあ、ヘラ投げる必要性もないか。ドランを残しておいた方がいいんじゃないかってすげえ俺思ってるんだけど。こうじゃないっすか。いや、わからんわ。ラス1次第としか言いようがないし、ラス1ミミッキュだったらどっちにしろ多分やばいんで。リフスト、はい。当たらない。まあ、あんまり変わらないかな、ここは。当たっても当たらなくても。はい、で、放射。放射通る。ただ、落ちないんじゃないかなって思うんですよね、これね。メガネかけてないし。タスキか。タスキなのか。タスキですか。ミラーコート。ああ、まあ無理。なので、そしたら、トリルラスト2ターン。そうですね。そうですね。トリルラスト2ターンですか。ヘラで倒して、ラス1が出てきて、で、最後にテテフ出されて、70、81、クレセはどうしようもない。ってことは、クレセから入った方が綺麗。と踏んだ。で、ラス1次第ですが、ラス1次第ですが、結局もう一回トリルを張らないとこっちに勝ち目はないので、ミミッキュとかここ後投げされちゃうときついのと、ゲンガーもきついんですよ。ジャロ生かした方が多分いい、まだ。まだだと思う。まだだと思う。リフスト、はい。
強いね。で、ここはジャロ落とさないとさすがにきついんで、で、ミミッキュかどうかゲーですかね。で、テテフはメガネシャドボー。さあ、どうだっていうところかな。テテフ。どうかな。どうかな。耐えなさそうだけどな。耐えなさそう。ムンポならチャンスは出たが、出たが、どうしよう。裏、ミミッキュである筋を考えましょう。ミミッキュであるとすると、ミミッキュであるとすると、ここは冷凍ビームを打った方がいいのか。まあ、多分、霊火でテテフは落とせるんですよ。で、ミミッキュが出てきたところに、ちょっと待ってね。霊火、ぴょんぴょん、霊火ぴょんぴょんで2ターンで足りる。霊火。ここは霊火。はい。テテフは落とす。で、ラス1。ラス1なんだ。霊火連打かな？霊火連打かな？霊火、道具見ましょう。タスキ、チョッキじゃない。空を飛ぶ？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 飛ぶ？ I can fly? Really? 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 マジ？おっと？マジでマジでマジでスッカスッカ、こんな時でもポジティブでめっちゃキラキラ。アバヨランドロス、今までありがとうな。対戦ありがとうございました。2戦レートは後で PGL で確認します。ありがとうございました。はい、ということで、無事2010到達しました。やったー、ありがとうございます。ということで、まぁ、ちょっと一旦 PGL の方で成績表が出たので、それを保存するためにこの一巻止めたんですが、いやー、もう本当にありがとうございます。感無量です。信じられません。びっくりです。っていうちょっと感想はね、もうちょっと今日の動画多分長くなってると思うので、この辺で切り上げて、明日の動画で、まあ、パーティー紹介やら、まあ、感想戦やら、今後の実況の話やら等々をしていきたいなというふうに思います。なんかおまけとかで、なんか1試合2試合取れたらいいなとも思ってるんですが、まあ、とりあえず無事2000到達しましたというご報告をさせていただきました。応援ありがとうございました。それでは今後ともポッティの実況は続いていきますんで、今後ともよろしくお願いします。以上、ポッティでした。さよなら。動画最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いいたします。ポケットモンスターウルトラサンウルトラムーンのレーティングバトルシーズン1、本日が最終日でございます。まあ、厳密に言うと明日の朝9時までなんですけど、まあ、最終日みたいなもんですね。さあ、果たして、モッティ、どれぐらいレートいったのか、お楽しみに、みたいな。あったかくして寝ろよ。